はい、じゃあ次、2番ボーリングのボールの運動いきましょう。はい、ボーリングですね。はい、等速直線運動という言葉が出てきました。はい、1番これ非常に重要です。はい、まず、まあ、文章を読む前に、ボーリング、まあ、やったことある人だったら分かると思うんですけども、想像してみてください。はい、ボーリングをね、ボールを、投げます。はい、ね、このボーリングの球が転がっていくところっていうのはもうツルツルの床ですよね。だから気をつけないと自分がその床までね、足を踏み込んでしまうとツルってこう滑ってね、ずっこけてしまうっていうねぐらい、ツルツルね、滑らかな、面なわけなんですけど、はい、でそういう時ってどうかな、転がっていくボールの速さってどのようになるかっていうのはなんとなく想像できないですかね。そのさっきの3種類のうちね、どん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 スピードが上がっていくのか、どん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 スピードが落ちていくのか、それともずっと速さが変わらないのかっていうところですね。まあ、実はこれ3番目なんですけどもね。はい、じゃあちょっと読んでいきましょうか。はい、等速直線運動、ボーリングのボールをまっすぐに投げたとき、はい、手元を離れたボールはそのまままっすぐにピンまで転がっています。いきますね、まっすぐに投げたらね、まっすぐに転がっていく、当たり前のことですね。はい、この時のボールは速さも向きも変わらないで直進します。確かにそうですね。はい、このように速さも向きも変わらない運動を等速直線運動と言います。はい、等速直線運動はしっかり線引っ張っておきましょうね。はい、しっかり言葉を覚えてください。はい、さっき等速運動って出てきたのを覚えてるかね、ジェットコースターのところでですね。はい、あれはなんで直線という言葉がついてないのかというと、はい、向きが変わりましたよね。このぐねっと曲がった、さっきのジェットコースターのところもう一回見て、 DEF ね、この D から E に、 E から F に向き変わってますよね、左から右にね。はい、なので、それは等速運動、ただの、速さが等しいって考えですね。はい、このボーリングのボールのように速さがずっと一定、しかも、向きも変わらない、これを等速直線運動というわけなんですね。はい。